そのボカロ P だけ使う効果音を君は知っているだろうか。1つ目はこの効果音を使用しているのは原口サスケさんです。こういう感じで問題を出していきます。2つ目はこの効果音を使用しているのは南の南さんです。3つ目の効果音はこちら。この効果音を使用しているのはティディロイドさんです。4つ目の効果音はこちら。この効果音を使用しているのはギガさんです。あなたは何問正解しましたか？コメントで教えてください。